どうも皆さんこんにちは。ネイチャー、スケオパパです。今日はですね、また先週と同じく生駒山麓公園に、キャンプに来てます。今日は焚き火で芋を蒸しに来ましたということでですね、ごゆっくりお楽しみいただければというふうに思っております。それでは今日のお昼ご飯はこちらです。じゃーん、ふかし芋。